今ね、車走らせてたらいた。ちょっと、ね、いたぞ。どこだ、あれどこだっけ。でっけえのがついた。ほら、いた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 。でか、クソでかい。いっぱいついてる。うわ、やば。これえぐいな、マジで。よいしょ。ペア？まず下からね。よっ。下ね。で、こいつでかい。こいつでかい。やばい。うわ、でっか。マジどえぐい。ほら、あ、さまさま。でっか。やばいっしょ、これ。こんななんだね。対馬。対馬平田って。マジ、横須賀の黒川やん、これ。そういうレベルでいますね。何の気なしに木見たらでけえのがいるぞ、あそこに。ちょっと待って、ほら、対馬平田やん。おお、こういう感じで普通にいるのね。別に探してないからね、今ね。でけえ。いやー、観音崎で見る普通の平田と比べ物になるぐらいでかい。これ60ミリは絶対超えてるよね。70ミリはさすがにないと思うけど。でけえ、かっこいい。すでにもう持ちきれないぐらいいるんですけど、このね、穴にクソでかいの入ってる、ここの中。これ絶対取りたい。でっか。よっ、よいしょ。よっ、もう、はい、出ろ出ろ。おっしゃ、出た出た。おっしゃ、出た。来た。でかい。じゃーん。やばいでしょ、これ、ほんとに。あ、やばいっしょ、これ。いやー、今ね、まあ、今日は、一応日なので、ちょっと推定根地の調査をしながら、ぐるぐる回ってみたんですけど、まあ、これ、ちょっとね、水生昆虫の方はね、なかなか自分の調査もあるので、こう動画にできなかったり、あと地味だったりして、なんですけども、まあ、せっかくね、今ちょっと対馬平田早くも撮れてるので、日本一大きいクワガタですからね、対馬平田、日本一大きい対馬平田のちょっと採集を夜はやってみたいと思います。じゃあ目指せ70ミリ以上、頑張っていきたいと思います。はい、というわけで今民宿でご飯を食べて、これから夜の採集に行ってみたいと思います。じゃあ取れるかね。日本一でかい、日本最長になる、対馬平田クワガタ、でっかいのを狙っていきたいと思います。じゃあ行きましょう。ちなみに、今回ね、何の手がかりもなく来てしまったんですけど、まあ、水生昆虫とか一応ちゃんと調べてきたけど、あれ？対馬の猫？普通の猫かーい。すいません。何の手がかりもなく、来たんですけども、対馬平田に関してはね。ちょっとまあ、昼間のうちに、良さげなところをチェックしておきました。まあ、調査のついでですけども、やっぱ昼間のうちにチェックしていくのは大事です。で、まあ、こっちではね、クヌギとかそういう木につく、クヌギとかと赤目ヶ島とかにつくみたいなんですけども、まあなんだ、遠くから見て葉っぱのこの感じでね、クヌギがあるかとか分かるんですよ。そういうのでこうチェックをして、まあちらっとこう車の中から覗いて、ああ良さげな木があるなみたいな感じで、何ポイントかチェックしたので、そこをちょっと当たっていこうかなと思います。じゃあまずは1箇所目です。さあどうでしょうか。木が細いよね、っていうかね、うん、思ったよりなんか乾燥してんだよな。もっとこうなんか、あ、いるんじゃない、あれ、そうじゃない？
痛い。あんま大きくないね、こいつね。あ、メスもいる、メスもいる。あー、まあこれはちょっとリリースしてあげようかな。メスもいますね。こんな感じだね。見て、こんな。細い木っすよ。普通に。こんなもんっす。こんなとこにいるんだね。すげえな。次のポイント。うわ。めっちゃいるやん。次のポイント来ました。ちょっとこれ邪魔。見えない。ほら。うわ、でかいね。でかいね。でかいね。ちょっと。どうかな。まずメス、メス。あ、落とした。落とした。これ、これ。くっそ、メス落としたぞ。この枝が邪魔なんだよな。落とした。今度はこの道路沿いの斜面です。斜面いました。ここによっよっよっ。あれ、これコクワじゃね。お、コクワだ。コクワ逆に珍しいんじゃないの、この対馬では。平田の方が圧倒的にね優先種って感じですもんね。はいはいはい、オッケー。よし、じゃあ最終ポイントはこの斜面ですね。ここ、ちょっと登っていってみますか。よいしょ。よいしょ、危ねえ。よいしょ。これですね。暗くてね。よいしょ。なんかね、地面が乾燥してんだよ、この島結構。よっ。よいしょ。あ、なんかいる。朝鮮平田？よいしょ。朝鮮だね。朝鮮平田ですね。斜面を登ってみました。よいしょ。いやー、汗だくだよ、もう。よいしょ。よいしょ。やっぱね、朝鮮平田は木じゃなくてあれだね、地面なんですね。あと木の根元ね。どこにいるんだろうね。これコクワか。そう、やっぱ住み分けしてる感じがしますね、対馬平田とね。里弓足コミムシダマシ。おっ、里弓足ダマシ。おお、ちょっと、俺はさすがに70ミリで 100% あるっしょ。くっそでかい。やばい。こんなの日本にいるの。うわ。70ミリは絶対あるな、これ。今まで撮ったやつとなんかもうレベルが違うもん。うわ。かっこいい。でっけ。このオスがいたところの中見てください。メスが3匹いる。やっぱね、ハーレム作ってたんだね。一匹のオスが3個体のメスを囲ってますね。すごいね。出てきた。すごいね。やっぱでかいオスはね、モテるんだね。来た。もうまた違う場所です。てかね、昼間からいるやん。ほら。スズメバチもいるけどね。あ、こういうのでけ。これでかいのがいるぞ、ほら。あの奥、ちょっと見えるかな。ほら。これですね。でか。昼間からいるんだな。すごいな。じゃあ、出してみたい。これ、でかいの入ってるのがまた。はい、出てきました。でっけ。これまたでかいね。すげえ。でかいっすね。これも70ミリ近くあるんじゃないかな。でっけえ、マジで。炉に入ってるでかいオスは、これからメスと一緒になんかセットでいるパターンが多いですね。でかいのはやっぱね、ウロを占有するんだろうね。こっちは朝鮮平田ね。これが昨日撮った朝鮮平田クワガタです。
ちなみに、こんなんたくさんいました。これだけで挑戦した。あと一匹ね、でっかいのこんな入んなかったので、別にじゃないけど。これも写真撮ってから、逃がしたいと思います。まあ、ワンペア持って帰るかな。こっちが対馬平田ですね。これが一番でかいね。絶対70ミリあるね。あとは60ミリ台のやつがなんかたくさん。このサイズが結構一番多いですね。こんなんたくさんいました。これも各サイズ写真撮ってから逃がそうと思います。こんな持ってってもしょうがないからね。まあ、とにかくね、ココア並みにいます。本土のココア並みにいます。これですよ、これ。これが、トラップのかけっぱなし、かけ捨てですよ。これやっちゃいけないんだよ。対馬でもやってる人がいますね。これほんと絶対ダメだよな。これは許さん。これは僕が今回収します。おお、でっけえミヤマカミキリやん。この島にもいるんですね、ミヤマカミキリね。かっこいいね。対馬では結構珍しいノコギリクワガタですね。あの、ちっちゃいですね。珍しいよね。今回も、多分3、4個体しか見てないと思うな、ノコギリは。なんか2匹入ってるんですけど、奥にでっかいのがいるじゃないですか。見たわないね。ここにでっかいのじゃないですか。あいつがいるせいで、今こいつが逃げ込んだんだけど、入れないんだよね。やっぱあいつが、でっかい方がやっぱ占有してるよね。多分、あれの、一番奥の後ろにメスがいて、あいつがね、独占してんだよ、でっかい方が。という感じです。この個体は、大顎が、ぽっきり折れてますね。これ、喧嘩で折れたのかな？それか、普通に快適にやられたのかな？ちょっとわかんないけどね。そこはね、対馬平田のちっちゃいオスとちっちゃいメスが違うんですよね。やっぱ、でかいオスは、黒にこう、オスはね、なんかそれができないか分かんないけど、こう単独にウロウロしてて、でなんかこう風呂の中でメスを捕まえるというか、なんかこう外でこうメスを捕まえてる感じですね。今道を走ったら素晴らしいものを見つけました。見てください、これ全部ね、クヌギです。やっぱりね、あの対馬にこんだけ対馬平田とかがねいるっていうのは、このクヌギをねたくさん植えてるっていうのがあるんです。で、あのホダギで使ってて、でクヌギ林がいっぱいあるんだよね。で、まあ、あのもちろんホダギにするから切るんだけども、切ったものの分ちゃんとこうやってね新しく植えてるんですね。さらにこうやって網を張ってこんな感じでね、あの鹿とかあのちっちゃいの食べられないようにね、ちゃんと対処してるっていう、こうやってクヌギを守るためにこうやってやってるのは素晴らしいですね。はい、という感じで、これがね、あの対馬にこんだけ対馬平田がね多いっていうことの秘訣なんじゃないかなと思います。